はい、皆様、毎日お仕事お疲れ様でございます。ゆちチャンネルのゆうと申します。このチャンネルはですね、レクサス NX を中心としたカーライフ関連のラジオ動画をどこよりもゆるーく配信しております。よかったらチャンネル登録よろしくお願いします。今回はですね、レクサス NX の音声操作はどこまで対応可能なのかということを個人的に一人で検証してきましたので、そちらを視聴者の皆さんと共有させていただけたらなと思います。いろいろとですね、検証したんですけど、やれることとやれないことがいろいろありましたので、そちらもですね、楽しんで見てもらえたらいいかなと思います。ではですね、早速その映像をご覧いただきたいと思います。どうぞ。はい、レクサス。ご用件をどうぞ。運転席の窓を開けて。運転席の窓を開けます。はい、レクサス。ご用件をどうぞ。運転席の窓閉めて。運転席の窓を閉めます。はい、レクサス。ご用件をどうぞ。右後ろの窓を開けて。右後ろの窓を開けます。はい、レクサス。ご用件をどうぞ。右後ろの窓閉めて。右後ろの窓を閉めます。はい、レクサス。ご用件をどうぞ。エアコンの温度25度にして。ドライバー席の温度を25度に設定します。ご用件をどうぞ。シートヒーター入れて。ドライバー席のシートヒーターレベルをハイに設定します。ご用件をどうぞ。エアコンの風量を上げて。風量を2に設定します。ご用件をどうぞ。東京タワーに行きたい。東京タワーに案内開始します。ご用件をどうぞ。案内中止。すべての目的地を消去します。はい、レクサス。ご用件をどうぞ。航続可能距離教えて。航続可能距離はおよそ 421km です。ご用件をどうぞ。ドライブモードをエコにして。すみません。よくわかりませんでした。ご用件をどうぞ。後ろの席倒して。すみません。よくわかりませんでした。ご用件をどうぞ。イルミネーション青にして。イルミネーションをヒートブルーにします。ご用件をどうぞ。オーナーズデスクに電話かけて。オペレーターに接続しますか？ご用件をどうぞ。最近悩み事があって。すみません。よくわかりませんでした。ご用件をどうぞ。夫婦仲良くするにはどうすればいい？何かお困りの際にはオペレーターを呼び出しいただければお力になれるかもしれません。ご用件をどうぞ。最近肩が痛いんだけど。現在地周辺の病院、院、診療所お調べしました。ご用件をどうぞ。お腹すいた。現在地周辺で人気のレストランをお調べしました。エンジン切って。こちらの機能は音声ではご利用になれません。ご用件をどうぞ。ヘッドライト切って。こちらの機能は音声ではご利用になれません。ご用件をどうぞ。HDMI に接続して。 HDMI にします。ご用件をどうぞ。ワイパー動かして。フロントワイパーを動かします。ご用件をどうぞ。燃費を教えて。現在の燃費は1リットルあたり 11.7km です。ご用件をどうぞ。東京都の天気教えて。3月25日月曜日の東京都周辺の天気です。ご用件をどうぞ。平均車速教えて。平均車速は時速 5.0km です。ご用件をどうぞ。トヨタの株価を教えて。トヨタの株価が4件見つかりました。1番目。ご用件をどうぞ。S&P500 の株価を教えて。S&P500 の株価が20件見つかりました。1番目。いかがだったでしょうか。
結構たくさん検証したんですけど、目的地の設定系とかですね、エアコン関係、ウィンドウ操作関係は、ほぼ音声で操作可能だということが分かったかと思います。ただですね、やっぱり窓とかは、全部開けてとかですね、運転席とか助手席とか、その一つ一つだったらいいんですけど、運転席と左の後席を開けてですとか、そういうちょっと複雑な言葉になると認識しない感じですね。で、今回、オーディオ関係とかもですね、音声操作してみたんですけど、ソースを選ぶことはできたんですよね。そのラジオとかテレビとか、あと HDMI とかですね。そういうことはできたんですけど、Apple CarPlay につながって、いつもは聞いてるんですけど、今回ですね、その Apple CarPlay のスキップとかアーティストを選んでの曲再生はできなかったんですよね。これ以前ね、自分一人で乗ってる時はできたんで、なんでだろうなと思ったんですけど、ちなみにね、ボリュームとかの操作は音声でもできたんですよね。で、もしかしたらですね、iPhone で今回撮影してたんで、その兼ね合いでもしかしたらね、うまく、操作対象外になってしまった可能性はありますね。で、NX の取説を見た限りだと、そういうことも全然可能らしいので、オーナーの方はですね、試してみるといいかなと思います。曲の音量調節とかですね、曲のスキップとかはですね、タッチトレーサーオペレーションでもできることなので、そちらの方が早いかなとも思っちゃったりもしました。で、個人的にびっくりしたのは、シートメモリーとかも音声で操作可能だったことですね。あとワイパーとかも音声で動かせたっていうことはちょっとびっくりしましたね。で、NX はですね、エアコンですとかオーディオ操作関係は基本ディスプレイナビに集約されていますので、どうしてもですね、そのタッチすることによってディスプレイが手垢などで汚れてしまうと思うんですよ。それがですね、音声操作することによって多少は軽減されるのは、結構ありがたいかなと思いました。で、特にですね、走行中はナビの操作ができなくなりますので、目的地の設定ですとか、中止、あと経由地の追加とかですね、は音声操作ができることによって、わざわざ駐停車しなくても走行しながら設定できるのはとても助かる機能ですよね。しかしですね、レクサスといえどですね、音声操作のクオリティはやはりまだまだと言えますよね。正直ですね、ワイパーですとかカメラ映像の呼び出しですとかシートメモリーとかは全てワンタッチで可能なことなので、わざわざね、Hey Lexus という形で音声操作するほどのことでもないのかなと個人的には思ってしまいました。あとですね、発話する言葉のチョイスとかもですね、分かりやすい言葉でないとやはりうまく反応しないことも多々ありましたので、そちらはですね、オーナーの方はぜひ使いながらですね、うまく動く言葉の範囲とかを、見定めていってもらえばいいのかなと思いました。個人的にはですね、イルミネーション系を音声で変えられるのは、すごく便利かなと思ってます。その時の気分でですね、すぐに変更できますし、ナビ画面でやるとですね、2、3回タッチして深く潜らないとイルミネーションの画面に行けないので、それを音声でね、パッと変えられるのは、結構便利なんじゃないかなと思います。あとですね、僕的にちょっと面白かったなと思うのが、夫婦仲のね、相談をしたらオーナーズデスクをね、案内されたのは個人的に面白かったですね。ね、本当に相談に乗ってくれるんですかね。どなたかもしね、検証されたらね、ぜひ教えてください。最後になるんですが、先日ですね、NX の取説を見ててですね、僕的に知らなかった情報があったので、そちらを紹介させていただこうかなと思います。そうそうそう、今はね、納車の時に取扱説明書とかはね、もうもらわなくなってしまったんですね。昔はね、結構新車で納車された時はグローブボックスにね、めちゃめちゃ分厚い広辞苑みたいな取扱説明書がね、もう絶対ついてくるのが鉄板だと思ってたんですけど、もうね、今はすべてネットの PDF になってしまってね、何か気になること、調べたいことがあったら全部ネットのね、取扱説明書を見てくださいみたいな感じになってしまったんですね。もう、それがまずもうね、びっくりですね。時代はね、どんどん変わっていくんだなと思いました。で、実際僕もネットの取扱説明書を見たんですけど、約700ページぐらいあるものなので、結構ね、見るの大変ですよね、本当に。
とまあ余談はさておいてですね、早速知らなかった情報を紹介したいなと思うんですが、まずですね、特定のナビ画面表示領域を拡大する方法なんですが、これはですね、基本的に多分適用されるのが、オーディオソースを HDMI とかですね、入力が違う画面にするときに多分適用されるんだと思うんですけど、一度やってみたんですが、HDMI のソースを選択して、左上の点々々と書いてあるマークをですね、選択して、画面設定を選択します。で、さらにですね、ワイド設定を選択して、ノーマル、ワイド1、ワイド2の中から設定するだけになります。で、この3つの違いは何かっていうと、ノーマルはですね、入力映像を横3、縦3の割合で表示してます。で、ワイド1は入力映像を画面に合わせて拡大表示してます。で、ワイド2になると入力映像を上下左右の方向に全部均等に拡大して表示するということなので、まあ、もしね、HDMI 入力等で何かやられてる方がいたらやってみるといいかなと思います。ちなみにこの機能はテレビの設定画面ではもともと出てこなかったので、多分 HDMI だけの機能かなと思います。次にですね、リバース連動ドアミラーの設定になります。NX にはですね、ギアをバックに入れると、ドアミラー、サイドミラーの方が自動で下に傾く機能がついてるんですが、使っててですね、もっと下向きにしたいとかですね、もう少し上に調節したいとか、そういう風に思ったこととかってないですかね。で、その調節が自分で設定できるみたいですね。設定方法はですね、とても簡単で、ギアをバック状態に入れたままですね、そのままミラーの調節をするだけです。で、一度設定してしまえば、再度ギアをバックに入れると、調節した角度までミラーが自動で動くようになります。皆さんは知ってましたかね？僕はね、実はこの機能を知らなくって、もうちょっと下に向いてくれないかなとか、ずーっと思ってたんで、まあ、取説見てね、知ったので、実際設定してみると便利ですね。もし知らなかった方、ぜひやってみてください。とても簡単なのでね。で、最後になるんですが、接近時オートアンロック機能になります。こちらはもしかしたらもうディーラーでね、納車の時に設定されている方いらっしゃるかなと思うんですけど、僕の方はね、オートロックの方は設定したんですけど、オートアンロックは設定してなかったので、知らなかったので、今度ね、ディーラーに行くことがあるので、その時に設定してもらおうかなと思ってるんですが、これによってですね、車に近づくと、自動でロックが解除される仕様になるみたいです。なんか鍵を持った状態で、車の車両2メートル以内に近づくと、自動で鍵が開くというふうに書いてあったので、僕的にね、オートロックと一緒に設定することで、よりスムーズな乗り降りとなればいいかなと、個人的に思ってます。はい、ということでですね、今回はレクサスの音声操作でできることできないことを個人的に検証してみました。最後までご視聴いただきありがとうございました。今回の動画がですね、参考になったと思ってくださった方、ぜひチャンネル登録、グッドボタンで応援していただけると嬉しいです。よろしくお願いします。では、今回はこの辺で失礼させていただきます。さようなら。